皆様こんにちは、ゆめのです。本日はちょっと久しぶりになるんですけれども、ミニマリストを目指しまして手放すものを紹介していこうと思います。それでは始めていきます。本日で捨て活記録が第107回目となります。いつもありがとうございます。はい、ちょっと久しぶりの捨て活記録なんですけれども、相変わらずね、手放すものはたくさんございまして、今日はちょっとかなり細々したものを手放していこうと思います。もうどんどん紹介をしていきます。過去にルームツアーで出てきたタンブラーを置いていた見たまんまなんですけど、ガムテープの終わったやつですね。このガムテープの終わったやつがですね、めちゃくちゃ私の中では可愛かったんですよ。まあ見たまんまでガムテープの終わったやつなんですけど、白のガムテープって可愛いなと思っちゃって、これをねずっとタンブラー置き場にしていたんですよ。使い方としてはこの上にこの木のコースターとかコースターを乗せて、こうやってタンブラーを乗せるっていうのがね、なんかこう私の中ではすごくこれが可愛いものだったんですけど、まあ、よくよく見たらただの使い終わったガムテープなので、もうちょっと手放します。なんかね、これがちょっと可愛く、今でもなんですけど、なんか可愛いなって思っちゃって、なんか白いこういう置物って可愛いなって思っちゃったんですよね。まあ、これは手放すというよりも捨てます。で、次がヘアゴム2つですね。もう100均で買ったヘアゴムで、めちゃくちゃ使ってて、もう伸びちゃっていて、もうこれ5年ぐらい使ってるので、もうさすがにね、ゴム変えることもちょっと難しそうだったので、これは手放します。これもヘアゴムで、これは私が作ったヘアゴムですね。レジンで別光模様を描いたヘアゴムで、これもねかなり使ってて、ゴムが細くなって伸びなくなっちゃって、これも多分5年とか使ってるんですよね。会社員の時も紙まとめる時これとか使ってて、結構ね意外とめちゃくちゃシンプルではあるんですけど、めちゃくちゃ便利な感じですね。1年中使えるっていう、ほんとこれめちゃくちゃ使ってて、また同じのを作ろうかなと思ったりしています。で、次がですね、私結構メガネの日も多いんですけど、物もらいになるんですよね。物もらいって多分物もらいで通じると思うんですけど、なんかねこの間物もらいのことを違う名前で言われて、なんだそれって思ったんですけど、物もらいによくなるので、普段は眼科の物もらいの目薬、まあ抗菌目薬ってやつですね、あれ使うんですけど、突然物もらいになっちゃって目が痛くなっちゃったので、ドラッグストアでこれ買ったんですけど、まあこれね便利なんですよ。個包装になってるので、抗菌目薬って基本的に小分けになってないものって使い続けちゃダメなんですけど、これすごく便利で分かれてるので良かったんですけど、実はこれさっき革の整理をしていたら出てきたんですけど、かなり昔のやつみたいでこの間ねこれないと思って買ったんですよ。なかなかその眼科に行けなくって、で、物もらいになっちゃって、で、結構なるので、あ、またなったと思って眼科に行けないから、ドラッグストアでこれ買いに行ったら、パッケージが違ったんですよ。でも、これ自体も違ってて、あ、これめちゃくちゃ古いやつだって気づいて、危険だと思ったので、これは捨てます。これ絶対、3、4年前のやつなんですよ。抗菌目薬なので、3、4年前のものっていうのはちょっと使うのも怖いので、手放します。で、次がですね、これ、扇風機ですね。これなんかこうなってて、これがブーンってなるんですけど、高校生の時にお誕生日プレゼントにもらった扇風機なんですよ。こういうのって去年とかその前とかコロナの時に流行ったじゃないですか、こうブーンってやつ。これね高校の時にもらったんですけど、使ってなくって、でもなんかプレゼントでもらったし、なんかいざという時に使うんじゃないかと思って撮ってたんですけど、まあ見事に使っていなくって、まあこういう機会があるのでこれはね手放そうと思います。これはゴミ箱行きでいいんじゃないかなと思うんですけれども、ちょっとね後でメルカリを検索してこういうのを売られてる方がいたらちょっと出品しようかなと思います。高校2年の時ですね。今でも覚えてるんですけど、でもこれはもうね20年前のもの、20年以上前のものなので手放します。はい、そしてこれです。これはですね前髪を留めるやつです。こういう風になってて、前髪を留めるやつなんですけれども、私ねマリーちゃん大好きだったんですよ。この猫ちゃんがマリーちゃんっていうキャラなんですけど、で大好きで、これねずっと使ってたんですけど、ちょっとね止まらなくなってきたんですよ。さすがにもうこれも10年以上使っているので前髪が止まらなくなってきちゃっていて、でこれ保存するときにこのフェルトみたいなのにつけていないといけないので、結構ね大変なんですよね。で今もう
パチンって挟むセリアで買った2つを使ってるので、これ当分使ってないんですけど、めちゃくちゃ可愛いじゃないですか。マリーちゃんのものって基本可愛いんですけど、もうね、卒業しようと思います。ちょっと前髪自体もちょっとこれ止まらないので、はい、手放します。で、次がですね、こちらです。はい、牛乳石鹸です。これはですね、私が大好きな牛乳石鹸の青箱なんですけど、最近牛乳石鹸を使わなくなってしまいまして、というのが、前はですね、牛乳石鹸で、一時期髪の毛とかすべて牛乳石鹸でっていう、なんかこう、方針でやってたんですよね。一つのもので全て終わらせるみたいなことが私の中で流行っていた時期があって、マジックソープっていうものだったり、牛乳石鹸だったり。で、今、ちなみに使っているのは、スースーするシーブリーズのボディーソープなんですけど、あれでもう全部洗ってるんですよ。なんでこれ2つあるかっていうと、3個セットなんですよね。3個セットで買ったんですけど、1箱を使って髪の毛キシキシしちゃうし、いかんなと。いうことで2個余っていて、これはね、家族がいると言ってくれたので、譲ろうと思います。ちょっとね、牛乳石鹸で髪の毛を洗うと、めちゃくちゃキシキシするんですよね。キシキシするのに慣れてきますっていうのをね、見たんですけど、全く慣れなくって、で、私結構髪の毛、少ない方なので、すごい抜けちゃって、いや、このまま行くと危険だぞと思って、これはね、手放します。洗顔とかもね、私、本当に拭き取り化粧水で終わっちゃうので、使う機会が本当にないんですよ。なので、牛乳石鹸、手放します。これは、家族に譲ります。はい、最後がこちらのヘアピンになります。これ、パッチンってやるやつですね。これはですね、最近全く使わなくなっちゃいました。昔は結構こういうピンを使ってたので、このパチンっていうタイプ好きだったんですけど、最近使うとしたら普通のヘアピンですね。それにこう自分で飾りをつけたものを使うことが多いので、これ全然使わなくって、もうこれ可愛いんですよね。ちょっとなんかこう、海外のなんか感じがあって可愛いんですけど、全く使わないので、これもね、手放します。はい、そんな感じで久しぶりの捨て活記録だったんですが、107回目となりまして、まあ、全然手放すものはまだまだあるんですけれども、なかなかちょっと最近、捨て活記録できていなかったんですが、これからも、ゆるミニマリストを目指してどんどん物を手放してスッキリした自分が過ごしやすい部屋を作っていこうと思っております。はい、そんな感じで今日の動画はこのあたりで終わりにしようかと思います。いつも最後までご視聴いただきまして本当にありがとうございます。この動画が少しでもいいなと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をどうぞよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。